たか。どうやらうまく逃げ切ったようだな。奴がここにいるということは、やはりあれがナタンの仕業なら、どうせここに来ると踏んでましたけど、聞かせてくれませんか？僕たちを助けた猟犬を。あんな危険を冒さなくても、奴らの情報を盗み聞くことはできたはずですよね。わざわざこんなところまでおしゃべりに来たのかな？ええ、FBI に手を引けと言いに来たんですよ。キュラソンは我々公安がもらい受けると。嫌だと言ったら力ずくで奪うまで。引け赤い周一。なぜだぜブロック。やるべき相手を見誤るな。なあ、奴ら組織を借り尽くしてやるさ。貴様を制圧した後でな。そんなことを知る間にキュラソンの記憶が戻り、奴らが仕掛けてきたらどうする？はっきり言ったらどうなんだ。情報を盗まれた日本の警察なんて信用できないと。どこだ？もうよせ。もう降参ですか。さあ第2ラウンドも行きましょうよ。赤井さん、そこにいるんでしょ。大変なんだ、力を貸して。奴らキュラソンの奪還失敗したら爆弾でこの観覧車ごと全てを吹き飛ばすつもりだよ。お願いだ、そこにいんなら手を貸して。奴らが仕掛けてくる前に爆弾を解除しとかないと大変なことに。本当かコナン君。羽室さん、どうやってここに？その説明は後だ。それよりも爆弾はどこに？射出とホイールの間に無数に仕掛けられてる。遠隔操作でいつ爆発するかわからないんだ。一刻も早く解除しないと。分かった。FBI とすぐに行く。うん。